を通じて名古屋栄の会場には県内の労働組合の代表などおよそ5700人が集まり、急激な物価高が暮らしを直撃する中、およそ30年停滞する日本の賃金水準を上げようと呼びかけました。中小企業の賃上げが必須であり、賃上げの原資獲得に向けては環境の整備が必要であり、そのためには適正価格や価格転嫁が不可欠であると言えます。賃上げの流れを中小企業から非正規雇用、パート、派遣社員などに波及させ、すべての働く仲間の暮らしを守る取り組みにつなげようと規制を挙げました。